雨が降っている日にはこういったね路面も映していただけると、路面濡れてるなっていうところ、あまりに強い場合だと水たまりできてるなとか、そういうところから私たちは雨の降り方をつかむことができます。この後も、ごめんなさいごめんなさい、こんなことで動揺しちゃいけないすいません。はい、こちら、雨のリポートをいただいておりましたが、このね佐世保市もポツポツパラパラという降り方、十分にお気をつけて過ごしてください。いや普段は動揺することはないんですけれども、なんかすいません、本当にじわじわ来てしまいましたでも仕方ないですから、我慢ねしようがないですよぜひやっぱり我慢良くないですからね。ごめんなさい、取り乱しました。ということでここまでリポート見ていったんですが、いただいている報告見ていきたいと思います。こちらですね。映してたんですがこの北海道から、近畿までは晴れているところが多くなっています。ただですね、この西日本ほど曇っているというところが多くなっていまして、雨のエリアに絞ってまいりましょ